こんばんは。2024年、5月14日、14日でございますかね。昨日のね、文部科学省の提言ですよね。要はですね、4% からね、10% にね、教職員、教員のね、手当をね、増やすという案ではね、できないと。教員のね、先生のね、長時間労働は解消できないというお話をね、したいと思います。文部科学省ね、皆さんもね、ご存知と思います。昨日ね、提言をね、してみました。中教審というところ、特別部会というところですけどね、まとめて。まあね、要は今までね、残業代は払わないけど、その代わりに、ね、4% のね、手当ね、給料の 4% の手当をね、毎月払うという形でね、ずーっとね、やってきたわけです。今までのね、学校の先生のね、お給料っていうか。それをね、あまりにもね、やっぱり先生方の残業がひどいと。ね。見合ってないということね。じゃあ、今度は 10% にしましょうと。うん、10% ね、にアップしましょう。4% から 10% にアップしましょうと。こういうね、話ですよね。うん、でも、これではね、全然ね、じゃあ、本質っていうか話にならないというかな。うん、だから、4% からね、10% ね、うん、文科省のね、提言通りね、4% からね、4からね、10% です。ね、10% にね、手当をね、出してもね、これはね、焼け石に水ですよね。焼け石に水ね。結局、ね、じゃあ、見舞金程度とね、見舞金程度しかならないというかな。なんかね、うん、しょぼいですよね。おそらく月で言ってもね、まあ2万か3万ですよね、せいぜいがね。いや、3万もいかねえか。2万ですよ。うん。手取りだったら2万程度増えるぐらいでね。焼け石に水ですよ。うん。やっぱりね、ちゃんとね、お給料、ね、だから、労働時間に見合ったね、残業代が出るようにする。ただしね、先生方もね、お金が欲しいんじゃないんですよ。やっぱりね、じゃあね、ちゃんとね、残業代をね、出さなきゃいけないということになればね、じゃあ考えますよね。例えば知事だってね、うん、知事とかね。まあやっぱり広島県の場合ね、まあまあ広島県知事ね、湯崎さんがね、給料を出すわけですよね。じゃあ財政を考えてね、じゃあ残業代をね、ちゃんと払うようにしたらね、じゃあ莫大になるわけ、残業代。じゃあ残業代払うぐらいだったらね、じゃあね、正規のね、先生をね、増やしましょうと。あるいはね、先生方のね、仕事をね、分担するようなね、職員ね、まあ、スクールカウンセラーも含めてね、それも正規で、増やしましょうと、いう話になってくるわけですよね。うん、やっぱそこがね、一番ね、私はね、大事だと思います。先生方だってね、給料が、お金がね、欲しいわけではないわけですよね。やっぱりね、そのことを通じて、ね、まあ多くの場合、知事ですね、県知事ね、広島の前で湯崎さんがね。いや、うん。じゃあ、残業代ね、25% ね、まあ、割増しになりますよね。それを払うよりはね、じゃあ正規の先生は雇おうかと、ね、いう方向になってくる。ね、そうすることでね、やっぱりね、じゃあ、現場のね、労働環境を改善していくということだと私はね、思いますね。うん、まあ、とにかくね、この 4% から 10% ね、これ話にならないしね。じゃあね、知事やね、政令市長もね、全然ね、あるいはね、県議会議員、市議会議員もね、全然ね、もう、多分考えないと思いますよ。ね、ちゃんとね、民間のようなね、労働法制にしてね、そこでね、やっぱりどうするかね、じゃあ、県知事なね、県会議員なり、市会議員なり、そしてね、最終的にはね、やっぱり主権者であるね、県民市民がね、しっかり考えていくと。ね、学校の先生がね、やっぱりね、少子化少子化って言うけどさ、一番ね、ね、子供たちに近いね、社会人って先生ですよ。ね、親以外では先生ですよね。その先生がね、こんな状況でね、子供たち希望を持てるかと、いうことも含めてね、県民市民がしっかりね、考えていかにはいかんと、いうふうに、思う次第でございます。それではね、最後までね、ご協力ご清聴誠にありがとうございます。失礼いたします。